暴動を主導したと名指しされた世界ウイグル会議の議長が NNN の取材に応じ、中国側の主張に真っ向から反論しました。Bunun uşundaq kelib chiqishga Xitoy hukumati o'zi sababchi bo'lgan. Ko'chada tinchlik bilan tizilib, menib chiroyli namoyish qilayotgan Uyg'urlarni kaltak bilan urib, 10 mingdan ortiq askarni tashlab, ularni avtomatga tutib qirib o'ldirgan。また中国側が暴動の死者を156人と発表したことについて、実際には400人のウイグル族が殺された、中国は報道を規制しているとして国際社会に対し徹底した調査を行い、実態を明らかにするよう求めました。中国の新疆ウイグル自治区で起きた大規模な暴動で、今日昼ごろ新たな抗議デモが起こり、住民と警察隊が衝突しました。新疆ウイグル自治区のウルムチで今日昼ごろ、地元政府が主催した外国メディア向けのプレスツアー中に突然抗議デモが発生しました。集まったのはウイグル族の住民数百人で、武装した警察隊と衝突しました。抗議行動は1時間ほど続き、すでに鎮圧されましたが、数人が拘束されたとみられています。また国営新華社通信によりますと、新疆ウイグル自治区のカシュガルでも昨夜200人以上の住民がモスクで集会を計画しましたが、警察が排除したということで、暴動が各地に飛び火する懸念も強まっています。おととい大規模な暴動が起きた新疆ウイグル自治区で、今日も住民と警察隊の衝突が起きました。自治区とは漢民族以外の民族のための地方行政区です。ご覧のように中国には他にも4つの自治区があります。少数民族と漢民族の対立、NNN の記者が現地に入りました。今日午前、封鎖されている暴動現場に地元政府が外国メディアを案内しました。ウイグル族の住む地区で自動車の焼け跡などが生々しく残っていましたが、落ち着いた状況でした。しかし30分ほどすると、大通りから脇に入った市場で異変が始まりました。女性たちが集団で夫が警察当局に理由の説明もなく拘束されたなどと訴え始めたのです。集団は大通りに出て抗議を続けました。抗議をする住民は数百人に達しました。すると大通りには武装警察が装甲車とともに現れ、住民たちの方に迫ってきました。現地時間午後11時半ですけども、今現地は混乱状態になっています。ウイグル族の人たちが自然発生的にデモを起こしています。一方、現地では漢族の住民のウイグル族への反発も強まっています。午後に入ると手に鉄パイプや木の棒を持った人々が行進をする姿があちこちで見られるようになっています。現地は警官隊が治安を維持していますが、ウイグル族と漢族の対立感情は悪化し、非常に緊張した状態となっています。中国の新疆ウイグル自治区でおととい起きた大規模な暴動は、これまでに156人が死亡、1400人以上が拘束されるなど緊張した状態が続いています。国営新華社通信によりますと、新疆ウイグル自治区のウルムチで起きた大規模な暴動で、死者の数は156人に上り、怪我人は1080人に達しました。治安当局は暴動に関係したとして1434人を拘束し、各地で厳戒態勢を敷いています。暴動の背景について新華社通信は、政府当局者の話として、ウイグル族の人権問題に取り組む世界ウイグル会議が暴動を主導したと伝えています。これに対して世界ウイグル会議側は NNN の取材に対して、暴動の責任は中国政府にあると真っ向から反論しています。